こちら秋田のスターティングメンバーです。ゴールキーパー囲い、最終ライン高田、阿部、川野、斉藤隆二、ボランチは藤山と諸岡、右サイドハーフ中村、左サイドハーフ水谷、ツートップは斉藤啓太と青木翔太の2人です。そしてこちらは熊本のスターティングメンバーです。ゴールキーパー田代、最終ライン黒木、江崎、大西、アンカーに上村、右ワイド大本、左ワイド竹本、トップ下平川、右ウイング島村、左ウイング松岡、そして今日はセンターフォワード道脇がスタメン起用となっています。17歳の道脇の活躍の部分、どのように大きな目に映っているのか。抜けて斉藤啓太、この位置から流し込もうとしますが、それでいきます。秋田にはこれがあるんですよね。あ、もう今秋田の一つのパターンですね。奪った瞬間に立て、はい、そのボールつなぎの部分では非常にいい部分が出ている熊本。ここから平川につないでいって、この位置からのシュート、素晴らしいゴールが出ました。竹本です。熊本が素晴らしいゴールで先制をしました。ここで間でのボールがあって、いいコントロール、そして中からもらったものを竹本、このやっぱりためが良かったですよね、平川はね。そして止められないでワンタッチダイレクトで打ったところ、これでもかなりスライドを押させられる場面もありましたが、はい、そこのところでしっかりといかに粘り強くつないでいけるか、はい、そして今パスのミスがあって前を向いていきます。道脇です。道脇中を見て落ち着いて捌く松岡です。松岡を経由して上村、はい、上村から島村、入ってきましたよ。島村縦のパス入れてワンタッチの交換、そうですね、今平川のラストパスですね、はい、上村、平川というところがやっぱり生き生きしてますよね、熊本 ね、 そうですね。今熊本本当にいい状態だと思います、はい、取れました。ここからカウンターでしょうね。水谷長いボール入れる、しかしここは少し合わない。田代がそのまま跳ね返していって、このセカンドボールはどうか。いいですよ。さあ斉藤啓太に入る、斉藤啓太から中村へ。さあ中村、中にはターゲット1枚青木がいますが、はい、すぐ入れた方ですね、はい、さあここすぐに入れて青木向きに追ってのシュートはクロスバー、巻いたボールでしたけれども、中を見ますが、ここも繋いでいって島村、ここから先ペナルタが入っていけるか。この位置から打ってきましたが、枠を捉えることができません。平川です。これこう庭を入れて、そして、梶谷を入れて、もう少し前からアグレッシブにと、はい、いうことだと思いますね。梶谷久々の出場ということになりますので、ここでいかにエネルギーを出せるかと。もうここで出せなかったらね、もうちょっと苦しいですよね、はい、チャンスってそうあるもんじゃないですからね。さあ島村かなり強引に切っていこうとしますが、この位置からのシュート、しかしこれは弾いて、左足よく触りましたね。そうですね、はい、抑えの効いた上村のいいシュートだったんですが、囲いが触って、はい、ボールは来た。さあここ不利ですよ、右足を戻して藤山から沖野、沖野のシュート、しかし田代ナイスキーパー、まあ、お互いにシュートもそしてキーパーも、はい、田代も本当に素晴らしかったですね。この沖野を上げるふりしてカットして左足シュート、まだボールは秋田ボールのスローインです。早いリスタート、小柳のところ、あ、ナイスボールだ。さあここ堀選手、小柳が素晴らしい動きから左足でダイレクトで入れて、素晴らしい、そして雨ですか、最後は肩ですね、肩ですか、肩の今季2ゴール目、こうして早いクッキーの、あのスローイン、そして左足、準備できてなかったですよ、中がね、はい、熊本のディフェンスは足りなかったですからね。この早いリスタートの水谷の判断も見事、はい、いやー、まあ、小柳がまず、ね、1つ目のプレーですよね。さあ残り時間はあとわずか、はい、また小柳上がってきた、水谷時間を使って、いいですね、 B からですね、今度は入れていいと思います。さあ阿部が入れた、ボールヘディングは止めていきます。小
イッスルが鳴りました。1対1引き分け。前半は熊本、後半は秋田、明暗は分かれましたが両チーム本当に激しい試合を見せてくれました。